家庭菜園ライフ。こんにちは、三鷹で菜園を楽しんでいる高畑です。今日は11月まで栽培を目指す秋ナスの9月にやるべきことをご紹介していきたいと思います。暑い夏を乗り切って9月に入ったナスは秋ナスとして美味しくなる季節です。8月はナスにとっては少し暑すぎて受粉不良が起きたり、水分や養分が吸えなかったりなど、あまり実つきが良くなく、さらに硬い石ナスやツヤのないボケナスなど味も落ちてしまいます。しかし更新剪定や適切なお世話を続けることで、この猛暑を乗り越え、ナスはまた実をつけ出します。それでこの9月から採れる秋ナスというのは非常に美味しいナスが採れるようになるということです。今回はこの秋ナスをさらに頑張って11月まで採るためのポイントをご紹介していきたいと思います。それでは行ってみましょう。それでは夏栽培の今後のスケジュールをご紹介していきたいと思います。9月中旬ぐらいになりますと、少しずつ気温も落ち着いて、ナスの実が非常にできやすい環境となっていきます。この頃には更新剪定をして脇芽が伸びてきたり、切り戻しなどをしている方も新しい芽が次々に出始めます。フレッシュな脇芽には生き生きとした花がつきますので、最終的にナスも立派で美味しいものが取れるようになります。ということで秋ナスの本番ということになりますが、夏場と同じように適切なお世話をしていかないといいものが取れませんので、日々のメンテナンスも重要です。それらについてご紹介していきます。それでは9月にやることの1つ目、収穫が遅れないということです。これは引き続きの重要なポイントですが、ナスの収穫は遅れないようにして早め早めに取るようにしてください。脇芽は復活していると思いますが、やはり茎は老化している場所もあります。あまり水分や養分を一つの実に与えますと株自体が弱っていきますので、引き続き収穫は遅れさせないようにこまめに取っていきましょう。特にピーク時にはかなりの実が取れるようになります。農園に来るたびに毎回取れるようなことも起きますので、取り逃しがないように注意してください。続いて2つ目、定期的な追肥は継続して行うようにしましょう。月1回程度追肥をしていきますが、秋ナスのシーズンに入っても追肥自体は忘れずに継続していきましょう。まだまだ11月まで実を取ろうとしますと、養分水分をぐんぐんと吸い上げますので、忘れることなくやってください。ここで気をつけたい点として、追肥する場所が重要です。以前やったところではない場所に追肥をしてください。また株元からかなり離れた場所に追肥をする必要があります。例えばマルチをつけている場合は肩口あたりに追肥をしたり、だいたい根っこが肩口よりも先に伸び出していますので、最低限畝と通路の境目ぐらいに追肥すると最適だと思います。それを両サイドに行うようにしましょう。細かくできる方はマルチをめくるといいかと思います。その時に観察していただくと、ナスの根っこが伸びてきているのを確認することができると思います。続いてのポイントです。害虫対策です。これからの時期多いのがテントウムシダマシです。産卵した卵から幼虫が孵化し、かなり広範囲に食害してしまいます。光合成を阻害する上で実なども見た目が悪くなりますので、見つけたら捕殺してください。また肌荒れにも気をつけましょう。乾燥が続きますと発生しやすいです。十分に注意をしてください。さらに気温が落ち着いてきますとアブラムシも発生します。増殖する前に撃退してください。実はこのアブラムシはすでに葉の裏に潜んでいるケースが多いです。真夏はアブラムシにとっても暑くて活動が減ります。このような時は葉の裏で涼んでいますが、その後気温が下がり涼しくなってくるとだんだんと活動を始めて増殖してしまうケースがありますので注意してください。続いてのポイントは誘引作業です。ご存知の通り9月は台風も多く、
剪定しながら育てている方はナスもかなり枝が伸びてきます。ナスの枝が折れてしまいますとなかなかリカバリーしないことも多いので、強風で折れないような対策はしっかりとやっていきましょう。11月まで収穫を目指す場合はしっかり剪定しながら管理することが重要です。強風などでポキッと折れてしまいますと残したい枝が折れてしまい良い脇芽が出てこなくなりますので、支柱を使ってしっかりと誘引するようにしましょう。最後に薬剤などを使わずに活力を与える酢水についてご紹介しておきます。だいたい400倍前後に水で希釈したお酢を葉面散布することによって葉の代謝を良くすることができます。代謝というとどのようなものかと思われるかもしれませんが、肥料を吸い上げることによって葉には窒素がたまります。それが過剰になりますと虫の餌食になってしまいます。そこで酢水をまくと代謝されるということです。そうすることによってそれらの栄養は無駄なく株に行き渡りますので、当然実の太りも良くなります。そして害虫被害も少なくなるというメリットがあります。ですのでこの酢水を定期的に使うということもぜひ検討してみてください。ただし作った酢水に関してはその日に使い切りませんと腐ってしまい異臭がすることがありますので、使い切る分だけ作るようにしましょう。また残った場合は捨ててもいいんですけれども、それではもったいないのでそれを株元にかけるなどして有効に使ってみてください。今回は以上です。この動画が面白かった方はチャンネル登録と高評価をよろしくお願いいたします。それではまた。